どうも、ちびすけです。お久しぶりです、ヨウムです。今回は簡単に作れる軍用トラックの作り方を紹介していこうと思います。最新モデルですけど公開して大丈夫なんですか？大丈夫大丈夫、ただのトラックだから。それでは最初に、メガー階段、石レンガのブロックと階段と半ブロック、そしてガラスを用意しましょう。ほんじゃ作っていきましょうか。ところどころ一時停止推奨です。まずは補正機動車と同じように、車輪を作って半ブロックを置いていきます。もともとトレーラータイプにする予定だったんだけど、コストやらなんやらを求めて最終的にやめた。まあ確かにいちいち組み替えて使うよりそれぞれの型を使った方が勝手がいいですね。そしたら車輪のところにブロックを配置してください。そしてここで、かまど、レッドストーンランプ、丸石、端を用意してください。エンジン部分、というか運転席の下の部分はだいぶ無理やりな感じになっちゃってますが、気にしない気にしない。そういえば、今回は誰か来る予定ってあるんですか？あ、総領娘様、まだ出番は先ですよ。こんなに目立てるビップチャンス、待ちきれるわけないじゃない。あらら、そこのお二人はそんな顔したってどうしたの？あんたらはいい加減、普通に入ってくるってことができんのか。しかも今回はおまけ担当って話じゃないですか。おまけだけなんてつまらないわ。もう我慢の限界。総領娘様、まずいですって、うつ主だって他の人呼んでるかもしれない。まあいいか、やっぱ4人いた方が楽だし。そうですね。やっぱり賑やかな方が面白いですし。決まりね。行く、あんたもね。は、はい。というわけなんだけど、ごめんうつ主。断念されるのはいつものことだから気にしなくていいよ。いつも通りですね。私ももう慣れてしまいました。考えてみれば、今まで計画通り順調に実況が進んだことなんてあったっけ？さあ、どうだろう。私はどこまでが計画なのか知らないからわかんない。少なくとも MT72 の時は全くもって計画から逸脱してましたね。そういえばあなた主人を切りつけたんだっけ？あれはユミコ様が突如現れたので、思いっきりぶった切ってたわね。今回はきちんとお屋敷で待ってるように言ってきたので、大丈夫だと思います。まあまあ、万が一の時は私が相手するから。はい、ここでガラス板を用意してください。虫、そういえばさ。なんだい？虫は PS4 買わないの？なんかちょっと前のコメントで同じようなこと聞かれてましたね。PS4 に関しては秘密だよ。意地悪。なんで秘密にしてるの？特に深い意味はないよ。なんとなく PS4 の話に関してはまだ触れたくないだけなんだよね。あ、ここで丸石の壁とブロックと半ブロックと階段を用意してください。つまり PS4 は買うかもしれないし買わないかもしれないってこと？そうだよ。はい、でタイム56。天人に対して汚れの塊を投げるスタイル。まあ僕はノンケだから。ノンケって何ですか？イクさんに聞いてみればいいんじゃないかな。やめろ。白色の見せどころよ、イク。何事も自分で知ることが一番よ。そんな、なんか行く、顔赤くない？気のせいですよ。ノンケってのは普通の恋愛感情を持っている一般人のことだよ。はい、なるほど。だってさ、なんか、主に負けた気がする。ちょっと天人には汚れすぎてる言葉だったか。あ、荷台の部分の長さは10マスです。私はもともと地上にいたから気にならないわね。むしろ天界の人たちはちょっと上品すぎて少し違和感が。いけませんよ、総領娘様。天人たるもの何事にもおしとやかに対応しなければ。天界って結構大変そうなんですね。私はユミコ様の庭師で十分です。人間でよかったと思った。でも人間の寿命って短いですよね。私でも短めって言われてるのに。そうよね、うつ主みたいに政治とかに興味がある人はなおさら残念なんじゃない？そうだね。1000年くらい生きて世界の移り変わりを見届けてみたいもんだよね。まあ僕が死ぬまでに大きな戦争はいくつも起こるだろうし、数十年後に文明が滅んでいないことを願うよ。死後はこちらでの生活になりますね。死期駅に地獄行きって言われたら終わりだけどね。確かに地獄行きになる可能性も否定できないよね。やめてくださいよ、演技でもない。なんか死刑の裁判って結構適当らしいけど。そうそう、確か刑様個人のさじ加減で判決されるんだっけ。あ、ここで緑のテラコッタとフェンスとフェンスゲートを用意しましょう。私もどの道死んだら制裁されることになるんですよね。罪を軽くするために説教して回ってるっていうけど、あの人正直鬱陶しいんだよね。ちょ、エンマ様になんてことを。だって私天人だから輪廻転生断ち切っちゃってるし。そういう問題では人に説教するのが癖になっちゃってるんだろうね。食用病ってやつ？食用病ですか、他人事とは思えませんね。主も何か食用病みたいなので困ってるんじゃないの？食用病とは少し違うかもしれないけど、PF4 とかサバゲーとかやってるせいなのか、広い場所だと遮蔽物を探したり背後が気になったりしちゃうんだよね。それちょっとまずいんじゃ。なんでですか？変にキョロキョロしたりして挙動不審に思われたりしない？もともとどうかしてるから気にしてないよ。あとは長いこと英語を勉強してる影響で、英語を見つけるとどうしても深く考えちゃう癖があるんだよね。深く考えると言いますと、この文章にはこんな文法が使われてる、こんなイディオムが使われてる、この単語が省略されてる、みたいな感じ。もしかして虫って優等生なの？その正反対だと思うんですけど。英語以外の勉強はダメダメなんですね。わかります。さすが、察しがいいね。まあ英語は言語だから、僕は勉強という捉え方はしてないんだけどね。幻想郷では英語はほぼ無縁ですね。そうね、洋風の名前の妖精だって、二つの言語を出せるだけの気力はないし。
唯一英語を話せる妖怪なら知ってるけどね。隙間ババじゃなかった役のゆかりですね。おそらく彼女は本国に何度か行ってるだろうね。仮にも教会の妖怪だし。いいよね、かくいう僕もまだ海外に行ったことないんだよね。へえ、意外だわ。主さん的には西側より東側に行きたいんじゃないですか。またまた確信は増えてくるね。うん、確かにロシアとかカザフスタンに行ってみたいんだよね。カザフスタン。うん、首都のアスタナはすごい場所だよ。何回かにも危なそうな国名なんですが、それはカザフスタンはロシアと同等かそれ以上に治安がいいらしいですよ。そうそう、あとロシア空挺軍の体験に参加すると日本の品物と装備を交換してくれるとかなんとか。へえ、例えばどんなもの。僕が知ってる限りでは漫画一貫でデジタルフローラ迷彩のバックパックを交換してくれるらしいよ。価値の差が。あ、このトラックのライトは点灯可能です。いつも通りですね。ほんでロシアに行くために現在ロシア語勉強中。カザフスタンの公用語ってロシア語なの。ロシア語とカザフ語だよ。まあロシア語喋れればなんとかなると思うよ。さてここからアンテナを作っていきます。メガーサクと丸石の壁を用意しましょう。しかし今回もだいぶおしゃべりしてるわね。そのうち視聴者に飽きられちゃうんじゃない。まあまあ、雑談は動画のおまけみたいなものだから。本命は映像と BGM ですね。ここで薄灰色のガラス板を用意してください。今までと比べれば今回は結構解説多い方だと思いますけどね。さてと、それじゃ完成。 DT18 多目的トラック、完成です。ちゃんと名前あったのね。特にモデルにしたものはないんだけど、なんとなく陸上自衛隊っぽくなってしまった。確かにどことなく陸自っぽいですね。荷台にシートを配置すれば兵員輸送、それっぽいブロックを乗せれば物資輸送などいろいろ使えるので、そこは各自ご自由にカスタムしてみてください。汎用性もバッチリね。また、砂岩や茶色のテラコッタなどを用いて砂漠仕様にするのも良いでしょう。さてと、あとは申し訳程度の飾りを適当につけていくよ。まずはナンバー、これもそれぞれの国の規則などにのっとって変更してください。まあ CS 版だからつけなくても問題ないんだけどね。まあまあ、こういうのは雰囲気が大事ですから。さて後ろもつけるのでちょっとカット。いつも通りのフェードアウトである。フェードアウトが一番楽だし見やすいからね。さて、あとはエンブレムを作っていきます。これは皆さん独自のものを使ってください。自分で製造したのに他国のエンブレムつけても意味ないからね。今回は例としていつも通り TD 連邦国のエンブレムをつけます。 TDGF こと TD 陸軍の三色旗だね。 TDGF って何の略なの。 TD グラウンドフォーセスの略です。なるほどなるほど。一昔前までは TD アーミーだったんだけど、なんか語呂が悪いから変えたんだよ。しかもキーボードの並び的に TDGF のが打ちやすいってのもあるし。さてと、それでは本編はこれにて終了となります。楽しんでいただけたでしょうか。それではそれでは、ご視聴ありがとうございました。さておまけをやっていくわよ、と言いたいところだけど、あと2人来る予定なんでしょ。遅いですね。お、来たみたいですね。あ、誰かと思ったら、あなたたちだったのね。というわけでおまけをやっていくわよ。やっこ、諏訪子だよ。やあやあ、森谷神社のかな子だよ。これよりおまけとして PC 版の主力戦車を紹介していきます。うつ主もついに PC 版に進出か。ちなみにこの付近は自殺したらしいぞ。それじゃあ早速見ていこう。こちらが我が軍の PC 版専用主力戦車 MMT18-P1 スコルーパです。搭載されてる武装は 125mm48口径、約33弾頭滑空砲らしいよ。あと高度計 12.7mmRWS 重機関銃だね。例にもよって砲塔旋回技術やらその他色々はロナスターの技術だそうよ。ガンダムさん恐るべしだね。ガンダムさん自身も他の国の技術を参考にしたそうよ。さっき戦士が言ってたように、この戦車は砲塔旋回技術を取り入れてるので、ハリボテやクラフトを用いた360度の砲塔旋回、4方位の砲塔固定が可能だぞ。うつ主曰く、初めて砲塔旋回させた時は絶叫すら覚えるそうだよ。どっかの少佐みたいなこと言ってるな。正面には対対水弾用の分離装甲を装着して、砲塔リングへの直撃を避けるためハンブロックが配置されてるみたいよ。またコストもだいぶ抑えられてるみたいで、 MT72 の本国仕様の約半分のコストだそう。でも PC 専用だから、残念ながら CS 版では運用できないんだよね。まあまあ、CS 版は MMT17 って別の機体があるから。詳しくはマインクラフト軍事部シーサーウィキ支部をご覧ください。それじゃあ定期付けに飛行を一発ぶっ放してみちゃう？むしろ景気が悪くなると思うんだが。あれ、なんだこりゃ。ちょっと羅針盤にめり込んじゃってたわね。この砲塔内の構造、ちょっと問題ね。まあ普段は方針内に入ることなんてないですから、メンテナンスの時くらいかしら。まためり込んだ。てかさっきから何まごまごしてんの。133弾頭だからね。しっかり回路と周囲を確認しとかないと。うむ、問題なしじゃない。それじゃあやっちゃうか。目標、3時の方向。自爆はしてないな。発射は成功したみたいだね。着弾地点はこんな感じか。弾頭が多少ばらけるのは仕方ないか。なるほど、一番遠いところでおよそ350ブロック強ね。
帰ってきた。それじゃ砲塔を元の位置に戻しておこうか。それにしてもこの砲塔側面のチェスト、特徴的だよな。他の国にはあまり見られない配置ね。MMC17 から構造を引き継いでるのね。せっかくだから影モッドを有効にしてみよう。今回使うシェーダーは、クザ V5 ライトです。安定と信頼のクザさんだね。うお重い。やっぱりノート PC じゃきついよな。せめてデスクトップなら低い用があったのにね。でもやっぱり綺麗ね。セウスだともっと綺麗になりますが、この PC でまともに動きませんでした。セウスはハイスペック PC 向けだからな。ここはクザさんで我慢しておこう。それじゃ時刻を夕方にセットしてみよう。おお、すごく綺麗。クザはどちらかというとオレンジ寄りの日光色なので、夕方とか朝方が綺麗なんですね。なるほどね。いいね、この景色。欲のエモさと合わさってよりいい感じになってるね。夕日に向かう電車の車列。悪くないわね。それでは、この動画は今度こそここで終了となります。楽しかったな、またお邪魔しちゃおっと。森谷神社の二人はどうだった？そうだね、今度は本編に出たいな。ああ、でも面白かったよ。私たちもまた来てみようかな。ふふふ、こりゃうつ主が調子乗って喜ぶわけだ。あと、私たちのスキンもぜひ作ってもらいたいね。じゃあ今度主に頼んでおくよ。せーの、神の点灯を祈る。ご視聴ありがとうございました。